かもしれん、マジで。顎も外れたかもしれん。はい、皆さんこんにちは。フリーパフォーマーの梅谷健二です。今日はなんと、家に来てまーす。はい。はい、ということで、皆さん、サムネタイトルの通り、なんと僕、あのキングカズと、ハグをしました。はい、あのキングカズさんとのハグなんですけども、まあ本当にね、あの光栄なことで、こうやって喋らせさせ、あれね、ちょっとプチ炎上してまして、自分も本当おかしいことしたなとは思って反省はしてるんですけども、キングカズさんがね、試合に出てたわけですよ。まあもうみんな興奮してるわけですよ。あのキングカズさんと同じピッチで対戦できてるって。そしてなんとキングカズさん、ゴールを決めるんですよ。そしてカズダンス。これがなんとニュースで見たんですけど、4年9ヶ月ぶりのゴール。もうね、サッカーファン全ての人間が興奮したと思います。あのキングカズは。そして、なんと決められた僕、すごく興奮して、気づいたら、ハイタッチして、ハグしておりました。すいませんでした。その時の映像をね、見てもらおうかなと思います。では、こちらになります。レッツ、ゴー！手が逆なんですけどもね。入れ直したか、カズ、お、チャンスだ、止めて、三浦シュート、どうですか皆さん、これって僕悪いですか？これ悪いか悪くないか本当にコメントしてほしいんですけども、まあまあ、そのまあ賛否両論ありましたけども、 P の方を言いますと、点を決められて相手にハグすることはまずありえないだろ。なんで点決められてヘラヘラしてんだと、真剣にサッカーをしろよと、顔キモいねん、キングカズに触るなと、めちゃくちゃ言われましたけども、なんとも思っておりません。はい、嬉しかった、ハグするでしょ。確かにこの前もね、高校サッカーを見に行ったんですけども、高校サッカーではあのヒーローですよ、松木玖生くんなんかは、青森山田の。ただ大津高校のね、選手が決められて、松木玖生くんに笑顔でハグしました。これはまたわけは違うと思う。これわけ違うよね。違うと思う。違うよね。あれでもその気は使いながら酔ってたのはわかる。その俺ほんまにさっきの映像を見てもらったらわかるけど、本当に一番最後やから、とりあえず相手チームのみんながハグした後に俺が最後にハグするっていうだけやから、さ、遠慮して遠慮してハグさせてもらいました。で、頭ポンポンされていくからね、キングカズに。俺キングカズにポンポンされてるから、本当にすっごいよね、あれ。ほんまにいい伝説の思い出になったよ。おう、ほんで俺あれ謝りたい人がおって。どれですか？やっぱキングカズさんを追っかけてるメディアの皆さん、本当に申し訳ないです。あのどこを切り抜いても僕が映り込んじゃってます。おう、あの試合終わった後にカメラマンさんが寄ってきて、最高の一枚撮れたんで後で送らせてください。そちらの画像がこちらです。ドン。これキングカズさんを狙ってた一枚やって、全員ハグ終わって帰るとこって一枚笑顔や。試合あの点取ってポーズしてハグして自分のコート戻るとき、あそこに俺入ってしまったから、キングカズさんの正面で狙ってる人が俺が入ってきたもんやから、もう俺の背中と俺の後頭部とキングカズさんもう顔ちょっとしか映ってない。カメラマンさん、あのこの画像を提供していただいた方なんですけども、梅ちゃんしか映ってませんでした。最高の写真が撮れたんで、カメラマンさんがもう素敵で、本当にありがとうございます。カメラマンさん、この方にも謝れて、キングカズさんを狙ってたカメラマンの皆さん、本当に失礼しました、申し訳ないです。もし持ってる方いましたらね、ください。おう、まあ、こんなね、謝り話だけじゃなくてほっこりする話もありますから、このキングカズさんで聞きたいですね。3の方ね、賛否の3の方、3の方はまあ梅ちゃんらしいとかさすがだとかあるんですけども、ほっこりする話は後からにしようかな。
なんかウィナーズメンバーにもお前おかしいぞって言われてる話があって、その楽屋と試合終わり那須さんがみんな喋った時、あの時に最後キングさんなんか挨拶一言お願いしますってキングさんが奥から出てきたよ、俺らの前を通って。でその時に前通った時に俺がナイスゴールってキングさんが歩いた時に言ってナイスゴールって、まあ静かな中に、はい、ほんで話終わった後にウンパとマキがお前あ何言ったみたいな、なんでそんなん言うたって。ダメなんすか。いや、そうやろ。いや、なんかいや、そうやねん。ダメなん。梅谷さんが おかしいかったら俺もおかしいみたいになるんでしょ。いや、そうやろ。あれ、なんであかんの。あ最後、ロッカーでキングカズさんが入ってきてくれて、あ、挨拶がてら、写真もみんなでみたいな、めっちゃいい人や。その時に、入ってきた時に、おざやすおざやすってみんな泣くやん。おその時に、スーパーゴールって言うたやん。あかんことな。いいよな、スーパーゴールした人にスーパーゴールって言って。いいこと、いうことやんな。思います。そうやんな。ほんで、なんかみんな、え梅ちゃん何言ってんのお前、やばいみたいな。これやばいことかな。それちょっと視聴者さんにコメントで。うん。キングカズさんがゴール取ったから、ナイスゴールって言うたのと、で、楽器が来た時に、お疲れ様でした、スーパーゴールって言うたことって、これってあかんことなのか。周りの感覚がずれてんのかな。俺がずれてんのかちょっとわからへんくて。そう、ちょっと皆さん、これは本当に皆さん大丈夫か大丈夫じゃないかをまたコメントの方にね、スーパーゴールしてるのにスーパーゴールって言っていいか、それいいと思いますよ。あ本当に最後ほっこりする話、キングカズさんあのハグで、なんとすごいことが起きましてね、その後まあ年始が始まるわけですよ。あれ26日ですから、年始にねおばあちゃんとこ集まったわけですよ。おばあちゃんも70、80ぐらいかな、もうちょっと何歳か分からへんねやけども、まあまあもうまあ年ですよ。その時に田舎が大阪住んねやけど、田舎が秋田で、秋田の方から一歩電話が入って、おばあちゃんになんかニュースで俺のおばあちゃんの孫が映ってるぞみたいな、すごいことやなみたいな、わそうなんておばあちゃんも気づいて、でニュース見たらでも思うし、キングカズなんかもうその代なんかもう超人気やから、ほんまやってなって、緑の髪は私の孫やみたいなって、その友達に写真を、その写真ちょうだいよみたいな言われて、ほんなもうおばあちゃん困り果てて、写真まずないし、写真ゲットしたとしてもどうやって送ったらいいか分からへん、これ悩んだ末おばあちゃんなんとスマホを買って LINE を始めました。で無事、僕が持ってる写真を、おばあちゃんに送って、おばあちゃんがその友達に送って、LINE をやっとできるようになりました。キングカズさんが繋いでいただいたまさに LINE でございますよね。はい、ちなみにそのおばあちゃんとその後からやり取りとか LINE のあるんですか。ないっす。梅梅チャンネル。はい、ということでキングカズさん大変ご迷惑をおかけして、すいませんでした。そして幸せな時間をありがとうございました。一生の宝物です。